20日までに送りますんで、はい、すみません、よろしくお願いします。はい、失礼します。すみません、奥の席で飲んでた、飲んでましたよね。はいお友達と一緒なんですか？そんな感じです。あの、私もそろそろ終わるんで、よかったら一緒に飲みに行きますね。あマジっすか。でもまだね、ちょっと二次会とかこの後あるんですよ、多分、うん、あなんで、遅くなりますよ。あ、本当ですか。あ、でも全然私、はい、タクシーで帰れる距離だから、遅くなっても大丈夫です。え、誰と、どこにいます？え、あっちの、一個手前の席のとこです。もう一人、会社の飲みみたいな感じですか？そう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 。あ、じゃあみんなで一緒とかじゃなくて二人でってことですか？うです。どうですか？あ、まあちょっとこの後どうなるか分かんないですけど、うん、じゃあ連絡先だけいいですか？分かりました。終わったら連絡ください。まあ、終わって時間あればでいいですか？ありがとうございます。はい、やった、よし。よすけです。よすけさん。はい、みなみです。みなみさん、はい。めちゃくちゃ待たせるかもしれないですけど。もう一人で作っときます、気持ち。気持ち。え、あ、でも、まあ、ちょっと、まあ、無理かもしれないですけど、うん、その時は、すみません。前向きに検討してください。わかりました。お願いします。結構待ちました？いや、そんなにです。お持ち足りてなかった。結構もう時間遅くなっちゃいましたけど。いやいや、全然来てくれてありがとうございます。いやいや頼みますかね。そうですね、僕はウーロンハイとかでいいかな。同じので。同じので、うん、はい、ありがとうございます。乾杯。はい、よく声かけるんですか？いや、いや本当に全然誰にでもじゃないです。めちゃくちゃ慣れてる感じだった。いやいやいや、めちゃくちゃもう緊張していきました。本当？え、シャバおいくつですか？29です。あ、本当に？あ、そんな顔なかったです。26です。ちょっとお兄さんだけど、はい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 、確かに26の人があんま変わんないって言ってくれるのなかなかない。え、なんか普通に同い年ぐらいだと思ったんです。若く見られるんで。今日一緒にいたの同級生とかですか？仕事仲間です。電車の飲みみたいな感じでしたけど、うん、私もそんな感じでした。そんな感じでした。そう、おじさんとか多いなと思って。そうなんですよ、同じ部署の人たちとのだったんで。だったんで、もう一時会で帰ったろうみたいな。俺来るまで何してたんですか？え、もう全然、てかタメ口でいいですよ。確かにね、あのすごいどうしようって思いながら喋ってたんだけど。全然タメ口で喋ってください。いい、全然分かった。普通に飲んでました。一人で？うん。一人飲みもいけるタイプだ。いけます。すごいね。その時は誰にも声かけなかったな。声かけないです。やばいでしょ。とりあえず種まいとくみたいな、じゃない？ないです。違うんだ。ないです。本当にいいなって思った人にしか声かけてないですか？あ、そうなんだ。うん。じゃあ、ありがとう。逆なんてことでいいんだよね。そう。なるのかな。そういうつもりもなかったけど。つもりもない。いや、でも嬉しかったよ。あ、本当ですか？うん。でもよくされますよね。ない、なかなかない。え、嘘じゃん、絶対それは。本当に。本当に？うん。ありそうだなと思ったから慣れてるかなと思って、声かけても答えてくれるかなと思って。慣れてそうだな。の人に行くんだ。いやー、そんなことないけど、やっぱかっこいいから
なるほどね。なるほどねとか言って否定しなくて。じゃあ今更なんですけど、彼女いないんですか？うん。いたら来てないかな。そうですよね。いつから？半年ぐらい経つのかな。長かったですか？いや全然1年経たずとか。じゃあ今は遊んでる時期？そんなこともない。なんな遊んでる余裕なんて。なんで仕事が忙しいからとか。絶対違うって顔してる。違うって顔してる。南さんは全然呼び捨てないですよ。さすがに彼氏はいないです。彼氏は遊んでもないんです。じゃあ彼氏行ったら誘うわけないじゃないですか。あ、そうだよね。でもこの半年の間なかったんですか？こういう2人で飲みみたいな。まあ、なくはないことかな。それは、何もなく終わり？付き合ったりとかはないかな、別に。こっち聞いてくる。付き合ったことはないけど、まあ、そのまま持ち帰りして終わりみたいな。どうも。いや、その返しはそういうことですね。でも逆になって、その、そのかっこよさで、何もないの方が意味わかんないですもん。本当？何もなくはないか。本性見せてきた。やばいね。いや、でもすごいと思う、その声かけられるのが。なかなかいなくない？そうですか。私逆ナンされたことないっていうのまだ信じてないんですけど。マジ？じゃあ逆に自分でナンパとかしないんですか？あんまりないよね。でも友達が俺がそれからついてきてとかはよくあるかな。言われたりする。一番持って帰れるやつだ。そんなことない。一番持って帰れるやつだ。だってなんか話しかけない方の人がなんだろう、かっこよく見えるあれありません？あ、そうなの？なんだろう、ナンパに乗るノリはあるけど、がっついてないみたいな。ちょっとじゃあ俺、タナボタだね、それは。そうですよ、タナボタもらってますよ。友達に損させちゃってるわ。そんなもん？っていう感じする。そうなんだ。じゃあ今後もこの感じでいく？それの方がモテるかもしれない。あ、そうなんだ。へえ。どうだろう、女子側から声かけられたらどう思います？例えばそういう2人組で1人めっちゃノリノリで、お兄さんどうですかみたいな。確かに、それで一緒にいる子が話してみたらめっちゃノリいいとかだったらめちゃくちゃいいかもな。でしょ、そういうこと。そういうことか。なんか声かけといてなんですけど、本当によくついてきてくれましたね。確かに。なんでそんなついてくる気になったんですか？でも嬉しかったよ、声かけてくれて。初逆なんだから。初かどうかわかんないけど。あるじゃん、やっぱり。やっぱりあるじゃん。俺も誰でも彼でも行くわけじゃないよ。そうなんですか。言うとされたことあるみたいだけど。なんか楽しい人なのかなと思ったから一か八かで来てみた。一か八かで。わあ、大丈夫かな、楽しい人慣れてるかな。よかった、ちゃんと楽しく。あ、よかったです。もっとボケた方がいいかなって一瞬ちょっと考えました。大丈夫大丈夫、そんな求めてないから。普通にめちゃくちゃダメ元で声かけました。あ、そうなの？結構一緒にいたの同年代ぐらいだと思ってたから、友達同士のあれだったらオールの可能性あるじゃないですか。明日休みだし。そしたら来ないかなって普通に思ってました。全然友達呼ぶ？さっきの。いいです。やらない？私はいいです。いや、何人に呼んでもらってみんなで飲むとかする？私は2人がいいですけど、呼びたいならいいですよ。
ずるいね。私は2人がいいんだ。私は2人がいいですけど。じゃあみんなで飲むのは今度にしよう。別れたのが1年以内、うん、でもそれこそそこから何もないの。全然ない。そういうなんだろう、いい人との出会いみたいなのない。声かけたらありそうだけどね。いや、声かければ本当に全然しないんですよね。分かった、一旦信じる。だって今日も普通に外出たらたまたま一人でいたから、うん、かっこいいと思ってたし、やめようみたいな。照れる。でも逆にその私友達にその逆なするみたいな子がいなくて。いや、いないよね。なんか女子だけで行くと普通に女子だけで飲んで終わるから、うん、そこに男呼ぼうみたいなあることがないから本当にない。物足りない。物足りない。違う、だから女子の時は女子だけで満足できるんで、今日はその、いや、おじさんの相手 しててもなんか確かにな。いやーみたいな、どうせ、ね、どうせ男の人ならかっこいい人の方がいいわみたいな。しかもね、仕事の飲みって全然酔えないし。あ、マジで。なんかお酒飲んでもなんか酔ったっていいことないじゃないですか。まあ気使ってるおじさんがいてたもんね。同期とかならね、うん、まだいいけど、だからなんならこっち来る前に一人で飲んできたって言ったじゃないですか。ちゃんと飲んだ。そこで。いや、さすがに、いや、さすがに話しかけたはいいけど、うん、ちょっと来てもらうってなったらさすがに緊張するから、ちょっと一回入れなきゃと思って。偉いかもしれない。それはシラフでは無理だった。さすがにシラフでは厳しかった。どれぐらい飲んだの。え、そんなバー行ってて、でもそんなにワイン3ぐらい、うんうんうん、ワイン 3? 3、はい、やるね。結構入れすぎたかもしれない。いいね、すごいね。入れすぎたかもしれない。結構酔ってるの今。今やばい。やばいよ。結構やばい。もうあんなの眠気きてるぐらい。タイまで来てんだ。眠気きてる。うん、いつでも帰っていいけどね、今日は話せたからの、うん、よかったけど。酔ってます。うん、しっかり飲んだからね、俺も。二次会まで行ってますもん。そう。確かに。いや、もう今日帰るね、じゃあ。うん、でもちょっとこの一件だけは寂しい気がします。まだ行く次。近いんだっけ家。近いですよ。いつでも寝れるように宅飲みとかにする。ありですね。行っていいの。全然よすけさんなら。行く。いいんですか。いいんですかっていうか、いいんですか。行こう。飲んでから行く。はい、はい。